前回対戦は8月の19日ハンドの反則があったのではないかと思って鹿島の選手が足を止める中、皆川がゴールをした。西村主審の笛が吹かれました。前半右にエンド、えんじのシャツがホームの鹿島アントラーズ、左から右へと攻めていきます。白のシャツに今度ショートパンツが横浜 FC というところです。さあそしてフリーキックになります。ファウルを取りました。手塚のキック、面白いボールだ。技が押し込んだ。オフサイドはありません。先制横浜 FC、 セルマが押し込みました。あっという間の先制劇です。これまずボールがですね、キーパーとそれからあの最終ラインの間のところに入ったと。で最初ニアのところでこう1人こう入っていったのが袴田ですかね。その後にこれもう2枚抜けてきたところなんかも狙ってたんで、ボールが落ちた瞬間にここ後ろに大外にマギーニもいたんですよね。うまくこうフェイス作ってセヌマがこれボレーで合わせましたね。手塚から中央へのボール跳ね返されますが、松尾ここから中に入っていく。カットインをして右足シュート、リード2点横浜 FC。 いいコースに決めていきました松尾。そして下平監督ガッツポーズ。雰囲気です。空気が変わりましたね。これクリアした犬飼なんですけど、クリアした今ボール1枚行きましたよね。ここで泉なんですけど、ここで1対1になってるんですよね。もう1枚行きたいですよね。これライン上げながら、この辺のところが、まあ、攻守においてセットプレーのところがちょっとできてないと言いますかね、鹿島のウィークポイントになっているところでもあるかなっていう、攻守において、まあ、この辺が出たシーンかなと思いますけど、ただこれ松尾とすると、まあ、彼こういうゴール決めますけど、はい、右足でこう巻いて逆サイドっていうところですよね。レオシルバから大きくサイドを変えていきます。高い位置を取っている小泉、スペースへと欲しいというそんなファーラーノ、ここはその位置に出しました。ファーラーノのクロス、エラウド叩きつけました。マークの左、鹿島ボールになる。ミサオに対しては皆川が行く、寄せていく。ああ取った。そして松尾だ。松尾が入っていく。松尾シュートだ。ここはキーパー大きな対応になります。さあ少し話し合ってというそんな横浜 FC、 このセットプレー手塚からファーサイドへ、マギーノポストだ。松尾からファーサイドへ、セルマの落とし。ああそして最後井ノ葉でした。ああ失礼、小林の落としです。最後井ノ葉でした。いいところ、これ手塚蹴りましたね、はい、キーパーからちょっと逃げるようなボールだった、はい。ここで前半終了の笛が吹かれました。0対2横浜 FC2 点リードという前半になりました。松原さん、改めてですけれども前半の印象を聞かせてください。後半がスタートをしました。左にエンド、えんじのシャツがホームの鹿島アントラーズ、右から左へと攻めていきます。白いシャツがアウェーの横浜 FC です。ファーラーノからマイナス、ここに荒木入ってきた。荒木、このボール、ミサを拾って、ミサをスイッチをして、バラノから横にシュートが、ストーム、ここは綺麗に決まりました。自身4試合ぶりの得点になります、エベラウド。さあ、反撃ののろしです。鹿島、選手交代をしてすぐに得点。交代して、これ右サイドですけど、荒木がボール持って斜めに入ってきて、また荒木が絡むんですよね、はい、もうゴールゴールって言って、もう白崎もそうですし、自分が何やらなきゃいけないか変わった選手がよく分かってたのと、これやっぱりマイナスのところ、エベラウドより前のところで ポイントまず作ってるんで、エベラウドが開くと、はい、受けられる中、バーサイドへエベラウド折り返す、こぼれてどうかな、同点に追いつきました。これファーポストに入れて、それでエベラウドが、あ、オンゴールですか。多分もう荒木の前では入ってたように思いますけどね。ですね、これね、田代ですね、はい、うん、オンゴールですね、うん。まあ、ただこれあの折り返してエベラウドが、はい、それに対してもう真ん中こう密集してましたから、うん、田代とするとどうしようもなかったですね。また少し足を引っ付いたような格好ですが、すぐに立ち上がって位置についています。さあそしてコーナーキックです。長木、さあ一気に逆転へという鹿島、バーサイドへのボール、この落とし、荒木から中へのボール、どうかな、押し込んだ、
込みました。最後は小泉、小泉押し込んだ。土壇場で一気に0-2から3-2。これ長木がこれファーポストに入れて、これまず折り返したのはね、2人で折り返そうとしたのが良かったのと、これよく戻しましたね。誰でしたね、荒木ですかね。あ、そうですね、これ2人で競ってこぼれ球をこれ荒木がこうキープして折り返したと、ここが良かったですよね。これ小泉がですね、うまくこうインサイドで合わせて、はい、ゴール前なんでかなりこれ緊張しますけど、はい、吹かさないようにっていう意識も持ちながらね、グラウンダーでちらっと見ましたが時計、はい、あ、そしてここで長い笛、場内大きな拍手です。0-2から、そこから勝利という。